はい。あ。間違ったやん。間違っちゃった。消しちゃった。消しちゃった。ごめんなさい。もう一回すぐ開きます。はぁやぶなだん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 まーかんな。ランバンダランバンバランバンバランバンバンハンマーカンマー。お、ちょっと早かった。ありがとうございます。はい。では、サムンナイズ2大アルファ 19.1 やっていきたいと思います。感度高えな。いいか。じゃあ、一番低いもの感度。感度高っ。はい。早速、街の探索を行きたいなと思います。今欲しいのが、真鍮。9ミリ弾を作るための真鍮が欲しいです。単純に。なんで、真鍮集め。あと、ネジ。ネジ真鍮集めですね。ネジと真鍮集め。行きましょう。結構北の方まで行くかなぁ。宝の地図行っても面白そうだな。じゃあ、ここ行くか。あ、いや、今日フェラルじゃん。ちょっと待って、フェラル準備しよう。今日フェラルだったわ。マジか。入ったやん、中に。中入ったやん。うつすんか固まるのやめてほしいわ。来たよね。まさかの、フェラルでした。ちょっと、計算間違ってました、僕。今日フェラルなので、ちょっと待ってくださいね。ちょっと本当に、拠点の強化が必要になってくる。かな？強化というよりは、
なんだろうな。こう、登ってきても滑るみたいな。なんかそういう拠点を作りたいんだけども、どうしようかな。どういう感じがベストなんだろうか。これ壊されないように持っとくと。で、結局弾がいるんだよね。9ミリ弾が。だから、どうしよっか。どうしよっか。何もプラン考えてなかったわ。ヘラルじゃないと思ってたから。感度がすごく高い。なぜだろう。一番低いんだけどな。いいよ。変えます感度。これぐらいか。もうこれぐらいがベストか。マウス感度を変えよう。マウスで。で、ここ作ったから、これが邪魔になったんだな。ちょっと待てよ。ちょっと待てよ。本当にノープランだったな。爆弾も作りたいところですが、やっぱこっちの方がいいか。これぐらいの感度でいいか。俺の経験値となれ。我が糧となれ。ノープランすぎて何もできん。なんもできん。作るか。登ってくるようにするには、なんかいい案ないかな。ちょっと一癖二癖入れて落とす的なやつ。ないかななんか。やっぱ迎撃拠点を
個で作るのが一番良さそうだけどな。でももう作っちゃってるからな。ブレードトラップ。ここをどうにかこうにかいい感じにできるようにできんか。ちょっとやってみるか。壊せばいいしな、後で。いやー、でも、いや、作るか。これ意味あるんかな意味ない気がしてきたな。意味ないことをしてる。こうか。こっちから登ってくるから、こっちから登らせないようにしないといけないか。銃撃するために。こっちは、登れないようにしよっか。これでいいか。これでいいか。じゃあ、こう登るよ。こう登るよ。でこう行くよ。行かないか行かないかこれ。これ意味ないかもな。意味ないな。どうしようか。いいかも、これでいいや、もう。一応作ってみました的な。最終的にこいつオブジェにするか。拠点の形的になんか、ミスったな。
もうちょっとなんか、おもろい形にすればよかったな。フェラル来る前に探索行くか。新地欲しいし。それがいい。あ、エアドロトリックだ。ホールドキャビネット。あららー。あんたはあかんでしょう。うふ。なんで当たらんちょろ。瞬地欲しいやらね。全部探索。これ意味ないんだ。うわ、ネジ出るじゃん、これ。2個出るね。最低2個は出るか。いいじゃん。
そういうことね。おっす。ほら、悟空。一応やってみっか。おっす。ほら、悟空。なんもねえじゃねえか。嫌な鳥がいるじゃねえか。いやいや、当たってねえか、今のは。いや、なんその当たり判定。ありえんだろう。だっておかしいでしょうよ、今のは。あと、キャーパ系取ったら、手に入るね、あれが。医療キット的なやつ。医療キットか。ここで終わりじゃないよね。うわー、終わりそう。登れるよね。よし。パッと見いいのなかったな。帰ってちゃんと見ようか。そこまでは届く。痛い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 。何が起きたんですか？壊して、あとはいらなさそうなやつ。何もないでガンス。
柱が壊れたでガンス。なんでもない。あ、真鍮ゲット。できた。お、これ真鍮じゃん。そうそう、戻って準備するかな。帰り道なんかあるかな。レシピある。44眼を抜いて物々方法が全部取引内容がですね。取引内容が、なるほどね。トレーダーがないからな。これ何？ゾンビがいたら重くなる仕様なの？これ登りにくくなったじゃん。あれがあるおかげで。邪魔な、意味なかったら壊そう。いらねっから。買いたい、買いたい。これ買いたい。あ、めちゃめちゃトイレ行きたい。トイレ行ってきます。
はい、戻りました。戻りましたよ。しゃっくりが止まんねえ。しゃっくりが止まんない。よしよし。よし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 。よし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 。この僕持ってきか。いや、後でいっか。色。緑色。ここで砂作るんだ。足りるのかな。
いらないものを置いて。デザートイーグル。回復と。SG いるかな？一応弾持ってくから SG の。あとは、2個ぐらいと、落ちた時用、折れた時用、あとクリーム、あと、襲われた時用を、こんなもんじゃない？あと水分いるよね。効率消化ってなんだろう。コーヒーでいいや。オッケーオッケー。で、最後に、スキルで、戦いやすくしよっか。ここ上げとくか、2ポイント使うけど。器用のガンファイターと。オッケー。これでいい。で、燃料供給しておいて、これも修理をしておいて、弾を砲台に込めしておくと。で、釘があれば、一応、撃たないけど、なんかあったとき。パイプ爆弾も一応持っとく？なんかあったとき用で。あっ！あんま使わない気がするけどな。足りない気がしてきたな。いやー、フェラール来るよー。
フェラル来ましたね。ちゃんと起動してる？こう弾がない。あんまり弾ないな。ほんとに。心中が足りねえな。本気で米箱とか漁んないと心中ないな。来るぞ来るぞー。さあ、来い。さあ、来い。さあ、来い。見えない、見えない、見えない。どこどこ。見えない。あっちか。
早くも弾切れ。レベル上がってるよ。どうなのこれ。守れてる。順調な方。いやでも、タレットの弾切れ問題だよな。どれだけ弾が持つかだよね。問題は。もうほんと弾ないから、でもショットガンタレットが欲しいところですけども、うわ、上おる。ほら。ほらほらほら、鳥対策できてる。さすが。ここいいわ。取れんやんか。やっぱ登らないんだ、それ。いや、もう鳥対策完璧じゃん。鳥現れるけど目の前っていう。いいね。おいおいおい。ブレードトラップしちゃんよ。通してるじゃなくて。
結構必死なんだけど。守るの。オーケー、レベル上がったぞ。緑は要注意だな。結構削っとかんとブレード突破してくるよ。ヒールゾンビ要注意だな。ヒールゾンビとポリスゾンビちょっと要注意。で、タレットなくなった時のスパイダーゾンビ結構問題な気がするな。フェラルゾンビもちょっとうざいな。まあ、どこ壊してるんだ。そうそう、弾なくなったんじゃねえか。なくなったー。タレットの弾がなくなったー。あ、まだあるか。まだギリあるか。端っこのやつはもうないよな。ほっとか、あいつはもう。いえいえ。あ、タレットなくなった。もしかして。あー、タレットなくなったな、これ。とうとうなくなったな、タレット。いや、やばいやつ来たやん。あー、嘘。壊されてる。スイッチ壊されてるじゃん。
いやいや。やめときなさいよ、それは。こっちに行きなさい。こっちのタレットまだ残ってるはずだ。うざ。あ！それうざい。それうざい。てか、今のうち繋げるか。スイッチ、スイッチ、スイッチ、スイッチ。いた。いやー。危なっ。こいつはなんで胸に爆弾を持ったの？危ないやろ、そんな。壊されるな、ここ。なんでやろうか。電力足りてないんだ。もう一個置かなきゃな。もう一個どこに置く？ここに置きますか。あ、エンジンない。え、一個なかったっけ、エンジン。俺一個拾ってきたよな、エンジン。え、ないんだ。マジかー。オフ。ちょっと落ち着いて。ほっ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 ほ。どうでしたか？まあ、ギリ守れたんじゃないかなとは思うんですけど。
厳しい戦いでしょうね。僕の。解体したらいかんやつ解体しようとしたわ。まあ、微妙だったな。まあ一応守れたとは言えるんじゃないでしょうか。略奪品の通りができとる。道ができとる。ここ完全に綺麗に道になっとる。痛い。持ちないかな、略奪品。上から見る限りはなさそうだけどね。なさそうっすね。結構ボコボコにされましたが、拠点はそこまで傷ついてないという、ありがたい感じ。いいですよね。またこれ、鉄のチェスト作んないとダメだな。これ何？狩猟ナイフ。近接パワー的だねし。間違えてたの全然強いね。全部変えたい。SMG。解体しよう。いらないじゃん。いらないやつも解体しちゃおう。
そういや、ハンドガンを、解体すれば弾は手に入るか。ハンドガンの。9ミリ弾。あ、もう撃てんじゃん。もう持てんじゃん。29、27発。まあ、また弾がないな。フェラールまで真鍮をいっぱい取りに行かないといけないな。その前にこれ敷き詰めとくか。修理しながらね。それも、玉砕鉄もいらないか。よし、敷き詰めに行こう。絶対足りんな。いた。壊れた。
対足りない。4だ ?4 だね。今の大判定はちょっとひどくないか。これいらなかったな、やっぱり。73個しか作れないんだ。悲しい。さあ、弾入ってないよな、こっち。わあわあわあ。開けるか。見て。いや、弾な。エンジンもな。なんで10な？欲しい。数が設定できない。ちょっとしたバグ。
して火薬もこんないらん。あ、でもショットガンつけるときいるかもな。あ、なんで？よし。あ、また撃った。なんやねん。5射、5射。よし。よし。本日は、これぐらいで、終了にしたいと思います。次回も見ていただけたら嬉しいです。では、ではでは、バイチャ。